サッカーと野球に存在する一つのあるある、サッカー派と野球派仲が悪い説。これによるとサッカーと野球両方好きな人はあまりいないということが書かれておりました。そして Google で野球部サッカー部で検索すると、どことなく対立を匂わせるようなイメージの記事が検索結果の1ページ目にありました。風鈴の中学高校時代を振り返ってみると、サッカー部とは常にグラウンドが隣り合わせ。当然野球部が打撃練習しようものならサッカー部のエリアにボールが飛んでいくこともしばしば。そんな時もサッカー部のメンバーは嫌な顔せずにボールを投げ返してくれておりました。まあ、今高校時代とか中学校時代を振り返ってみてもですね、サッカーボールが野球部のエリアに来るってことはあんまりなくてですね、やっぱりそのバッティング練習とかでジャストミートした打球がやっぱサッカーのエリアに飛んでしまうってことの方が圧倒的に多かったですし、やっぱそうなるとやっぱプレー止まるんですよね。なんかそれ本当申し訳ないなとずっと思ってたんですけども、それに対してあんまり嫌な顔をせずにですね、ボールをしっかりとですね返してくれるっていう、そういう印象しかないですね。で、僕高校の1個上の先輩がですね、アビスパ福岡に入団しまして、で、その1個上のサッカー部の先輩とは僕はほとんど面識なかったんですけども、卒業式の日にですね丁寧にサインを書いていただきまして、まあ、J リーグでも30得点ぐらいゴールを決めてる方なんですけども、もうサッカー部に関してはいい印象しかないですね。長谷部さん当たりました。そして私はスポーツの中でもサッカーが不得意です。しかし見るのは大好き。小学校から人知れず集めております野球カードバインダーの中には、今年発売されたサッカー日本代表のカードがあったりします。なのでサッカーも大好き、野球も大好き、こういった人は僕以外にもたくさんいるんじゃないかと思ってます。またスポーツインストラクターの小島さん曰く、サッカーの練習は野球の技術向上にもつながる要素を持っているとおっしゃっております。例えばサッカーのスローイング、スローイングは肩がゼロポジションと呼ばれる肩関節が安定する位置に来やすく、肩が外旋しやすいポジションになります。この形からの投球を繰り返すことで野球の投球フォームに関しても良い形を覚えるためのドリルにもなるそうです。そして実際にやってみて思ったことが、サッカーにもリズムというものがあるということ、ボールがうまく蹴れないとき、うまく蹴るためのリズムを作ってあげること、最初はゆっくりとプレーすることでそのリズムを確かめながら蹴り、慣れてくると徐々に速くしていく、上達していくコツやステップというのはどのスポーツも同じなんだなぁと改めて実感することができました。結構サッカーって蹴り方いろいろあるじゃないですか。アウトサイドに蹴るとか、インサイドに蹴るとか、インステップで蹴るとか、なんかそれがもう全然できなくて、トーキックしかできなくて、もういつもなんかつま先が痛いような感じだったんで、もう学生時代はそれですごく苦手意識があったんですけども、いざこうやって社会人になって、ちょっとほんと真剣に練習してみると、その苦手意識もだいぶ薄れてきて、かつその苦手だったことがちょっと上手くできるとすごい嬉しいですね。もう野球ってやっぱ柔軟にやってるので、キャッチボールとかができて嬉しいってことはまあんまないと思うんですけども、まあ、サッカーだと本当インステップで一回上手く蹴れただけでもすごく嬉しい感じになるので、やっぱその上達と喜びっていうものをこう改めてサッカーとかあまりやったことないそのスポーツをやることで実感できるなと。サッカーをやってちょっと上手くなったなと思えるその感覚、自信っていうものが最終で野球する時のその自信にもつながってくる気がするんですよ。まあ、あとはですね、筋肉痛になるかしか全然違いますね。ボール蹴ってると本当にもうここと太ももと後ろこのハムの部分、
ここがものすごい筋肉痛になって、あんまり最近社会人になってからその辺りが野球で筋肉痛になることってのはないんですけども、まあ、そういった意味でやっぱその体を鍛えるトレーニングするっていう側面でも、まあ、サッカー練習を取り入れてみるっていうのはいいんじゃないかなと思いますし、まあ、同じやっぱり瞬発系をすごく大事にする競技なので、やっぱり共通する部分っていうのはたくさんあるなっていうふうに実感してます。最近サッカーのクラブチームの練習とかをこう覗いたりしてるんですけども、アップメニューはやっぱりその瞬発系を意識するトレーニングすごく取り入れてますし、ゴールキーパーにしてもあのマーク層のマークを5個ぐらい置いてシュートを防ぐ練習する時もそのマークを刻んでからダッシュして止めてまたゴールまで戻ってまたマークを刻んでダッシュしてボール止めて戻るみたいな形の、まあ、瞬発系のメニューを取り入れながらそういう実践練習をしてると、だすごくなんかサッカー見てても参考になることばっかりでして、その野球が上手くなるためにですね、一回そのサッカーの動きとかそういったものを取り入れてから野球をしてみると、まずその動きの幅とか上達の速度っていうのが変わってくるのかなって、そんな気もしてるので、ちょっとサッカー本当にもうちょっと真剣にやっていこうというふうに思ってます。なので今後もサッカーを通して体を鍛えつつ練習メニューを取り入れたり、野球での動きも良くしていきたいと思ってます。そしてサッカーを実際にやってますますサッカーが好きになりました。ということで今日のポーランド戦見ましょう。今日の動画は以上です。仲間とあの場所めがけ、朝眠い目をこすって出かける、玄関出る前肩にかけてぐ、気持ちと道具詰め込んだエナメル、半端なし命かけた分、フォーシーズン服は汗だく、気持ちは負けたくないから駆け出す、あの土の上で輝